これだからさ、先生の文献なんだ。だから沼津の大久保さんの甥になるんだ。がここの所在なんだ。うん。文献し、忠友の時間で元禄11年、相模の奥に足柄当時において神殿、神皇殿独占国を与えられ文系しました。宝永三年、三軍において、50目を稼働され、合計1万6000目となりました。ここにちょっと待ってください。この鶴東郡松長村に、現静岡県沼津市に置き、松長陣屋として、ようです。その後、二代